皆さんこんにちは。ジャパニーズポッキャスト with 花へお越しくださりありがとうございます。このポッドキャストは日本語を勉強中の方へ向けたポッドキャストで、日本の文化やニュース、また私の個人的な体験だったり経験など様々なことを日本語でお送りしています。皆さん最近は元気にお過ごしでしょうか？最近やっと朝と夜が涼しくなってきて、朝起きた時とか毎日テンションが上がってます。本当にやっと秋の訪れっていう感じです。なので今回のテーマは日本の秋です。秋といえば夏の暑さが和らいでとても過ごしやすい季節です。秋が4つの季節の中で一番好きという方も多いのではないでしょうか。ちなみに私も秋が一番好きです。日本は四季があり、それぞれの季節でいろんな特徴があるんですが、特に秋は自然とか美味しい秋の食べ物とか、あとはお祭りとかそういったものがたくさんある時期です。日本語には〇〇な秋という単語があります。この〇〇の中には好きな言葉を当てはめてどんな秋を過ごしたいのかを書いたり話したりするときに使います。例えば読書習慣をつけたい方は読書の秋というふうに言うことができます。今年の秋は読書の秋にしますというと、なんかいろんな本を読んでみたいんだなとか、読書の習慣つけるために読書の秋としていろんな本を読んでみたいんだなっていうのがわかります。次に運動をしたい方、あとはいろんなスポーツを楽しみたい方は、スポーツの秋ということもできるし、秋の美味しいご飯をたくさん食べたい方は食欲の秋といって、もうこの秋は美味しいものをいっぱい食べるぞみたいな感じで、いろんな表現ができます。ってことで今回は秋の気候、食、文化、そして最後に、お祭りだったりアクティビティなどについてお話ししていきます。まずはじめは秋の気候についてです。秋は日本の四季の中でも特に心地よくて過ごしやすい季節です。日本はだいたい9月から11月頃を秋と言います。今年の9月はもう本当に暑くて夏って感じだったんですけど、基本的には9月頃から11月頃が秋になります。気温が徐々に下がっていって湿度も低くなります。なので本当に過ごしやすくなります。日本の夏を知っている方だともう秋がどれだけ過ごしやすいかっていうのがわかると思います。朝晩は涼しい日が多くなりましたが、昼はまだまだ汗ばむぐらいの気温なので、最高気温1日で一番暑くなる気温が30度以下、また25度以下ぐらいになってくれたらなって思ってます。そして例年通りだと10月は晴れた日が続いて空気がとても澄んでいて過ごしやすいです。あと夏は台風が来るシーズンでもあるんですけど、10月頃になると台風もほとんど来なくなるので、大雨だったり洪水だったり土砂崩れなどそういったものもなくなるかわかんないんですけど、だいぶ減るので、そうですね、気温だけじゃなくてそういった自然災害も少なくなるので過ごしやすい季節だと思います。汗だくの季節も終わって涼しい風が吹いて本当に10月は最高です。そして10月に旅行に来る方、気候だけで見ると最高です。もう正しい選択だと思います。次に秋の食べ物についてです。日本語には実りの秋という言葉があります。秋は日本の食文化においてとっても重要な季節になります。新米、新しい春から育ててきたお米の収穫時期でもあって、食欲が本当にどんどん進む季節でもあります。
皆さんにとって秋の食べ物といえば何ですか？例えばアメリカとかだとハロウィンもあるし、かぼちゃ、パンプキンのイメージが私にはあるんですけど、そういったものを思い浮かべる方もいるかなと思います。ですが日本はかぼちゃではありません。日本の秋の食べ物といえば何かわかりますか皆さん。日本の秋の食べ物はさつまいも、スイートポテトです。なのでコンビニとかに行くとさつまいものアイスとかデザートとか期間限定でたくさん発売されています。日本のさつまいもデザートを食べたことありますか？私はこれに目がないです。見つけたらもう本当にいつでも食べたくなってしまいます。でもさすがに食べ過ぎは良くないので、今日は我慢とか、たまに今日ぐらいいいよなみたいな感じで買ったりします。秋限定なのでね、今食べないといつ食べるんだっていう感じになるのでたまに食べます。なので日本にいる方、秋に旅行に来る方はぜひこのさつまいものデザートとか食べ物を食べてみてください。あと栗も秋の食材として有名です。栗を使ったケーキ、モンブランが私はもう本当に大好きです。あれなんであんなに美味しいねんっていつも思います。これも本当に秋だし、本当に美味しいので、秋はさつまいものスイーツとか栗のモンブランとかをもう皆さんぜひ食べてみてください。まだ一回も食べたことがない方は本当に美味しいです。そして最後に高級食材として知られている松茸があります。高級ってどのくらい高級なんですかって思う方もいるかもしれませんが、国産日本で採れた松茸だと 300g で5万円ぐらいしたりします。300g で5万円ってもうめっちゃ高くないですか？もう私からしたらなんでこんなに高いねんって思うぐらいなんですけど、この値段がとっても高い理由は松茸は人工栽培ができないからみたいです。なので人工で栽培できるマッシュルームとかシイタケとかこの他のキノコ類に比べると値段がとっても高くなります。でもこれも昔はもうちょっと安かったみたいなんですけど、今はどんどん値段が上がってきているみたいです。日本に住んでいる方、旅行に来る方で高級なお寿司を食べてみたいとかあるかと思うんですけど、秋に来るなら高級な松茸料理を食べるのもとってもおすすめです。日本とこの秋の季節を同時に感じることができるので、私的にはおすすめです。松茸をそのまま焼いたものとか、ご飯に混ぜて松茸ご飯みたいなのもあるんですけど、めっちゃ美味しいです。次は文化だったりお祭りです。秋は日本の文化が感じられて、お祭りがたくさん行われる季節でもあります。各地で収穫祭だったりお祭りがあるんですけど、本当に地域によってお祭りっていうのはそれぞれ違ってて、いろんなとこに旅行するなら各地域で違うタイプのお祭りを経験するのもありだと思います。大阪で有名なのはだんじり祭りというものがあります。これは大阪の岸和田市というところでとっても有名なお祭りなんですけど、岸和田市以外でも大阪府の南の地域だといろんなところでだんじり祭りが開催されています。ちょっと皆さんに一回動画を見ていただこうかなと思います。私は去年見に行ったんですけど、その動画を見てみてください。こんな感じで、これもその秋の収穫祭とかをお祝いするお祭りなんですけど、一つのだんじりを子供から大人までみんなで引っ張って街中を本当に走ります。一日中走ってます。
そしてその中では太鼓とか、笛とかを演奏しています。こんな感じのお祭りです。これは本当に一種なんですけど、秋にはお祭りが多いので、日本の伝統的な文化を感じるにはとってもいい季節だと思います。あと、アクティビティなんですけど、日本は山がたくさんあるので、ハイキングとかトレッキングとか、そういうのも楽しいかなと思います。紅葉もとっても綺麗だし、おすすめなんですけど、紅葉は11月の後半とかになったら綺麗なのが見れるかなと思います。その理由は、今年も本当に暑かったので、木の葉の色が色づく頃、黄色になったり赤色になるのはまだまだ先かなと思います。なんか私のイメージでは、昔は10月は言い過ぎてますけど、11月はもう完全に紅葉シーズンって感じだったんですけど、最近はずっと暑いので、もう12月ぐらいにでもまだまだ紅葉が楽しめるかなと思います。もちろん北海道とか日本の北の方に行くと早く紅葉を楽しむことができるので、例えば10月とか11月に日本来るけど、日本の紅葉を絶対に見たい、楽しみたいという方は、北の方、北海道とか、東北とかに行ってみると見ることができるかなと思います。そして10月14日はスポーツの日という祝日があります。祝日っていうのは、国が決めたナショナルホリデーです。10月14日、なんでこの日がスポーツの日っていう感じだと思うんですけど、これは1964年に開催された東京オリンピックにちなんだ祝日です。1964年のこの東京オリンピックの開会式が10月10日に行われたそうです。そのことから国民がスポーツに親しみ、健康な心身を培う日として制定されて、今は10月の第2月曜日が祝日です。日本って結構祝日が多くて、何か大事なイベントとかあったらそれを結構祝日にするっていうイメージがあるんですけど、こんな感じで、10月14日はスポーツの日です。これにちなんでかはわかんないんですけど、学校の運動会とか町の運動会みたいなイベントもだいたい10月とか秋に行われたりします。私が子供の時は秋の運動会から春の運動会になって、なんかずっと春の運動会って感じだったんですけど、最近はまた秋の方が涼しいから秋に運動会をする学校が多いみたいです。これは学校それぞれなので正確には各学校によるんですけど、運動会をしている学校もたくさんあります。秋にね。こんな感じで、秋はお祭りもあるし、運動会みたいなそういったイベントもたくさん行われていたりします。今回は日本の秋についてお話ししました。もう多分言い過ぎてるぐらいなんですけど、秋は本当に涼しくて過ごしやすい季節なので、もう一生この気候が続いてくれって思ってしまいますが、そうもいかないですよね。もし秋がある国や地域に住んでいる方がいたら、一緒にこの涼しくて過ごしやすい季節を全力で楽しみましょうね。また極寒の冬が来る前にもういっぱい外に遊びに行ったり、秋のファッションとかちょっとジャケット羽織るみたいなファッションとかも楽しんで、秋の思い出とかも作っていきましょう。今回はここまでになります。最後まで聞いてくださりありがとうございました。ではまた次回のポッドキャストでお会いしましょう。それでは。